今回はタイの唐揚げ甘酢あんかけの作り方を紹介します。タイを1匹丸々使った豪華な料理で宴会やパーティーで出すと盛り上がる料理です。表面はカリカリで中はふっくらしたタイの身に甘酢あんの相性が抜群です。それでは作っていきましょう。タイは内臓や鱗を取り下処理をしておき、それから3枚におろしていきます。タイの身は食べやすい大きさに切り分けます。骨が少し残っているので骨抜きで入れておきましょう。タイの身に下味をつけます。紹興酒をかけ塩コショウをしておきます。全体的によく混ぜ合わせ、臭み消しにネギと生姜をのせておきます。真ん中の身の部分にも同じように下味をつけます。2頭ともに冷蔵庫で30分以上寝かせておきます。タイの身に水溶き片栗粉を全体に行き渡るようにかけていきます。水溶き片栗粉を入れることでカリッとした食感になります。次に小麦粉を絡ませるように入れていきます。さらに水溶き片栗粉を入れ衣にします。片栗粉を身の表面につけていきます。さっくりと混ぜ合わせます。手に粉がつかない程度にサラッとした状態にします。野菜はさいの目切りにしておきます。材料はじゃがいも、玉ねぎ、パプリカ、ピーマン、しいたけです。中温の油でタイを揚げていきます。5分くらいを目安にじっくり揚げていきます。揚がってきたら一度取り出します。再度油に戻し二度揚げします。こんがりとしたきつね色になったら取り出します。タイの頭と中骨から尾まで全体に片栗粉をつけ油で揚げます。後ろにもしっかり片栗粉をつけていきます。
鯛の頭から油に入れ、中温の油で揚げていきます。頭がしっかり油に浸ったら、ゆっくり寝かすように全体に油に入れます。頭から尻尾まで全部美味しく食べられるようにしっかり火を通していきます。8分から10分を目安に揚げます。油に浸からない部分はお玉でかけて揚げます。表面もしっかりと油をかけて揚げていきます。尾の部分もしっかり油につけて揚げます。このくらいの色にカリカリに揚がったら取り出します。鯛の唐揚げを皿に盛り付けます。野菜はじゃがいもから揚げていきます。じゃがいもが浮いてきたら玉ねぎを入れます。パプリカ、ピーマン、椎茸も入れます。野菜を短時間で油通しすることで旨味や水分を閉じ込めることができます。生姜にんにくを入れ、香りが出るように炒めます。チリソースを入れ、しっかり炒めます。次に甘酢ダレを入れます。チリソースと甘酢ダレの作り方は別動画で紹介していますので、そちらを見てください。しっかり沸騰したら野菜を入れます。水溶き片栗粉を入れ、とろみをつけます。最後に艶出しの油を入れます。
タイの唐揚げに甘酢あんかけをかけていきます。今回はタイの唐揚げ甘酢あんかけの作り方を紹介しました。もしご家庭で作るのならば切り身や小鯛で作るのがいいでしょう。唐揚げでそのまま食べるのも美味しいですが、甘酢あんかけをかけるとさっぱりした甘みが美味しさを増します。このチャンネルでは簡単なまかない料理や本格的な中華料理などを紹介しています。よかったら高評価とチャンネル登録をお願いします。リクエストなどがありましたらコメント欄にお願いします。それでは失礼いたします。